ポトゴバエワ。この選手は入りのところで前方2回回って半分ひねります。これは新しい技です。2種目終わって現在第2位。平行棒が 9.812、 あ、この部分ですね、はい、平均台が 9.787 と非常に安定しています。前方の1回半ひねり、先ほどあの平均台で見せた手の動きというのもこの後注目してほしいところですね、はい、ちょっと振りが面白いですね。こういうところが辺りです。特徴ありますね、まあ、こういうところでは特徴を出しながら休んでるわけですね、少し、休みながら観客にアピールし、はい、呼吸を整えて、ですからあの動き自体はそれほど激しいわけではないんですけども、とにかくこの回転系の技が今日は決まれば高得点出ますね。はい、決まりました。屈伸のムーンサルト、よかった。最後にスッとレイをしました。2種目終わって第2位につけています、ウクライナのポトコバエワ。この前方の2回宙返りを前方形から入るんですね。普通はロンダードを使ってスピードをつけていくんですけども、非常に難しい技だと思います、はい、あでも時間終わってやはりこの呼吸はですね、はい、さあこれは上争い、そしてメダル争いが本当に微妙になってきましたね。わずかなところになってきました、では床 9.850 です。この床の 9.850 というの